コースは内から1番、2番、3番、4番、5番、6番、スタートしました。3コースから3号艇の土屋、アウトの艇5番と6番が好スタートとなりました。1号艇の岩崎もその後出ていって、1号艇の岩崎が3号艇土屋を牽制しながら丸打ち、空いたところ飛び込んだのが5号艇の筒井美琴。さあ5号艇の筒井が先頭に立ちました。水準差なるか。5号艇の筒井スタートは前提正常でした。追いかける2番手が1号艇の岩崎です。さあ1周の2枠は5号艇の筒井がトップで丸、1号艇の岩崎が内を狙ってくる。先頭は5号艇の筒井がキープをしています。さあ残すターンマークはあと1つ、慎重に回ります。5号艇の筒井美琴ラストターンマークをクリアした。地元の5号艇筒井デビューから約3年で待望の勝利となりそう。5番1番の体勢、3番手は接戦です。先頭5番筒井が初1着の5塁。まあ、まずスタートから出ていく感じがあったんですけれども、このスタートは全速で行けましたか？全速で行けました、はい、このターン周りの船足っていうのは今節はずっと体感としてはいかがでしたか？最初はずっと悪かったんですけど、試運転とかでペラ調整していくために少しずつ良くなったんで、今もだいぶ乗りやすかったです、うん、アドバイスもたくさんもらえて良くなりました、うんうん、直線系の船足っていうのはいかがでしょう？いい人と比べたら全然なんですけど、普通ぐらいはあると思います、まあ、船足なんとなくここがいいなと思えるような特徴みたいなものはありそうですか？もうペラ叩いて回ってからのつながりは良くなってきたんで、今そこが一番いいかなと思います、はい。デビューから3年、若松でデビューして初1着となりましたけれども、お気持ちいかがでしょう？もう本当に長かったんで嬉しいです。今節はちょうどね、髪の毛もイメチェンしてそうですね、青くなったね、はい、と明日からももっと着に絡めるように頑張ります。応援よろしくお願いします。今のお気持ち聞かせてください。でも嬉しいです、これからの目標などはありますか？もっと1着たくさん取れるように頑張ります。いつも応援ありがとうございます。もっともっと船券に絡めるようにこれからも頑張ります。応援よろしくお願いします。やったー、イエーイ。毎年何でもつけていいって、イエーイ。